この日はサンウォーキン川のポートにある歴史ある橋を見に行こうかと思ったんですが、迷った挙句たどり着いた時には通行止めになっていたので、街をぐるっと回って帰ってきただけです。カリフォルニアの夏はだいぶ暑くなります。それでも夕方には暑さは和らぐので、ちょこっと街を走るのは気持ちがいいです。暑い時に走っていてふと思い出したんですが、高校の頃地元の神社のお祭りがあって、祭りも終わりに近づいてきた時、友達がバイクに乗ってやってきたんですよね。それを借りて神社の周りをぐるっと一周して帰ってくると、そこには警察がいたんですよね。無免許とヘルメットをかぶってなかったんで、警察署に連れて行かれました。親が警察署に迎えに来てくれたんですけど、怒られた記憶はなんかないですね。警察は高校にも連絡しなかったんで、高校からのお咎めもなしでした。ただ平日一日高校を休んで母親と家庭裁判所に行ったのを今でも覚えてます。家庭裁判所の内容はほとんど覚えてないんですけど、帰りに母親と食べたナス田楽、美味しかったですね。それだけ覚えてるっていう。その時からナス田楽大好物です。なんか工業地帯みたいなところに迷い込んでしまって、1時間ぐらいこんな景色のところをぐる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 回ってましたね。何の工場なんですかね。結局たどり着けなかったんですけれど、橋から眺める夕焼けは美しかったですね。
ういえば最近トランプ元大統領が撃たれるっていう事件起きましたよね。ケネディ大統領が撃たれ、マーチン・ルーサー・キング・ジュニア、日本だとキング牧師っていうのかな、が撃たれ、ジョン・レノンも撃たれ、この国は一体どうなってるんでしょうかね。ただ僕が一番驚いたのはトランプ大統領、その後すぐ表舞台に出てきて The only way to stop the bad guy with a gun is a good guy with a gun って言ったんですよね。この誰にでも分かる英語で撃たれた後にすぐこういうこと言えるってちょっとすごくないですか。まあまさにこれがアメリカで銃がなくならない理由なんじゃないかなと思います。それにアメリカは銃を所持する権利が憲法で保障されているので、これをまあ今から変えるっていうのはかなり難しいんじゃないかなって思います。そもそも銃がなかったらどうやって悪い人から身を守るんだっていう考えなんですよね。これからアメリカどうなってしまうんでしょうか。バーベキューおいしそう。